眠いのね、さっき、ね、しばらく寝ちゃったんだけど、眠いのなんのってもう凄まじい、眠いというぐらい眠かった。昔新出生サイというあの表現の寒さに匹敵するような眠いと、もうあんまり眠いと頭に来るよね、なんかじゃない、腹が立つでしょうね、あのぐらい眠いかったんで、今頃はこの時間になっちゃったんですけど、なんか喋ることないかなと思って、香るバスクリーン香るってシリーズが、すだちっていうのはそれにあんのね、バスクリーン香るのすだちっていうのがあって、すだちがすごいいいんだけど、いい匂いでいいんだけど、猫が気に入ってて、もうクンクンと、あの割とお風呂中まではもちろん入んないですけど、縁のとこ来て俺と一緒にお風呂入れていたりするんだけどね、いい匂いらしく、しばらくクンクンってすごい匂い感じて嗅いでてさ、でピョンつってあの風呂の縁に座ってさ、このしばらくもう何十分っていうのをずっと一緒に入ってた、よほど気に入ったらしくて、バスクリーン香るのすだちは人間にもおすすめですけど、猫も飼ってるって案外気に入るかもわかりませんけど、気に入ったのがもう一個チキチキボーン、俺チキチキボーン初めて食べたんだよ、昨日かな、日本ハムのチキチキボーンでおなじみのチキチキボーンさ、弁当で何食うってとか、ね、そこのスーパーで弁当走って何食うなんていうか、その近くにあったんちこれチキチキボーン取っとろ、そんなにさ、すんげえうまいっていうほどあれではないですけど、想像の範囲内ですけど、あ、チキチキボーン案外うまい、初めて食ったのがちょっと惜しい、昔からあるから、ね、あ、もっと先に食べ、早く食べておけばよかったと思う、ああと思って、やっぱり弁当がうまいと思うっていうのはすごく大事なことだと思って、あのもう今までだったね、スーパー行った時に明日何食べるの弁当っていうのを、まあ、じゃあこれでいいやなってさ、割と雑にお弁当のおかず決めてたのをちょっと後悔したりしてるんだ、だから今度からはスーパーで弁当のおかずまできちんと、これにしようか、はたまたこっちにしようかってきちんと吟味して買うというと、また弁当が楽しくなったり美味しくなったりするんでいいのかなと思ったりしてますけど。